守りたまえ。かの者の剣となれ。
の者に風のごとき神さを。かの者に力を。かの者の傷を癒したまえ。お前とは鍛え方が。やっと倒したか、ケンゴ。王子。わからな。だがもう、ありえない話ではありません。ドラゴンを倒した今。悲しいことですね。ところで少し前、古代文字で、これは、魔術師ボーゼル。闇の力を解き放ち、世界が闇に覆われる。そしてラングリッサーにより、復活したばかりの今なら、ボーゼルはまだ。ベルゼリア。では王子。蘇ったボーゼルを倒し、再び闇を封じる。これは我がバルディアの使命である。これより全軍をサルラスの戦力ベルゼリアへ進お飾りで行する。はありませんからな。古代の石板から禁断の地ベルゼリアに闇の王子ボーゼルがいる。新たな力使いこなさなくてはな。